実になった。この世界の誰一人見たことがないものがある。それは優しくてとても甘い。多分見ることができたなら誰もがそれを欲しがるはずだ。だからこそ世界はそれを隠したのだ。なんか不思議。私の幸せは私の選んだ掴んだ幸せは私がこの手だけで掴み取れた。見えてるものに走り出せ。覚えてる？俺は竜、お前は虎。虎と竜は昔から並び立つって決まってる。UFO も幽霊もやっぱり私には見えなくていいって思うんだ。本当に好きなんだ。罪悪感はなくなった。追いかけなくちゃね。追いかける気がある人も見えてる。どうしよう。だってリュウジのことだよな。好きなんだ私。リュウジに迫ってたんだ。リュウジの優しさに。でももう終わりになった。それが嫌なんだ。嘘つき。聞こえてなかったで済ませる気。嘘をついたんだね。俺たちにできるのはここまでだな。そうね。2ヶ月後、俺は18になる。このままヤスコたちから逃げて逃げて逃げて俺の誕生日になって、そしたら嫁に来いよ。誰にも邪魔させない。私は変わる。死ぬまでの俺の人生をお前にやる。全てを受け入れて、俺は自分に誇りを持って龍二を愛したいから。ねえ、もう一度星見えないね。元通りにはならないよ。壊れたって治るんだ。何よ、驚かそうと思ったのに。あのさ、好きだ。